今日リリースがあった通り、チームから契約満了ということで、FC 琉球を去ることになりました。シーズン終わって、最終戦が終わって数日して、チームとの面談があって、来季は契約しないというふうに言われて、僕自身も今シーズン振り返って、まあ、J3 に降格させてしまったし、まあ、去年と同じような結果を自分自身もこう出せなかった部分もあったんで、まあ、そういうところもこう申し訳なく思ってるし、そういうことをね、クラブから言われるだろうっていうのも、少しこう、そういう可能性があるっていうのも少しこう、予想していた部分はあったので、ただやっぱりこう、そう、琉球でプレーできないのは残念だなと思ったんですけど、6年半も琉球にお世話になって、琉球に最初加入して2年プレーして、で、水戸に移籍して、で、半年でレンタルで琉球に戻ってきて、またプレーして、で、また水戸に戻って、で、J2 に上がった琉球に、また3回目の加入ってことで、プレーさせてもらって、そこからまあ4年間またプレーさせてもらったんですけど、まあ、本当に、まあ、悔しい思いもありますけど、すごい自分としては成長できた、まあ、ポジションも変わりながらプレーして、すごい成長できた6年半だったかなっていうふうに思います。毎回毎回温かく入れてくれたクラブ、ファンサポーターにすごい感謝しています。これからのことはまだ決まってないですけど、この経験を生かして、まだまだ現役としてプレーしたいと思ってるんで、いろいろ模索していこうかなと思ってます。明日かな、19日にチャリティーマッチがあるんで、そこが琉球の選手としての活動としては最後になると思うんですけど、しっかり楽しんで、やりたいと思います。こういう状況になるのは、キャリアの中では3回目なんですけど、まあ、その後もこう、また悔しさをバネに、成長してきた自分がいるって思ってるんで、まあ、次どうなるか分かんないですけど、まあ、次の場所でも自分らしく頑張っていこうと思います。まあ、長くいたクラブなんで寂しい気持ちはすごいありますけど、J3 からまた J2 に琉球が早く昇格できるように僕も応援してます。僕、琉球のファンサポーターの人にはこれからも僕を応援してもらえると嬉しいです。そんな感じで、オフシーズンリフレッシュしながら、またシーズンどうなるかわからないですけど、体をしっかり作って、来シーズンに向けても準備していこうと思います。そんな感じで、報告動画でした。